横浜市港北区マナロワイヤルさん62歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。昨年は炊飯器を叩いてしまいました。音声機能のトラブルなのか、炊き上がりました、炊き上がりました、炊き上がりましたと何度もしつこく言うので、頭にきて炊飯器を強く叩いてしまったんです。すぐに静かになりましたが、機嫌を損ねたのか、それ以来炊き上がりが変なんです。ということで2022年、私の目標は調子の悪くなった家電を叩いたり揺すったりしないようにすることです。そうしてください。リクエストはリトルグリーモンスター、世界はあなたに笑いかけているをお願いします。リトグリに背負わせたらダメだよ。自分で笑いかけなさいよ。ね、炊飯器ね、高かったんじゃないの。ねえ、そっか。そうですね。いろいろあるね。頑張ってくださいよ。2022。兵庫県からいただきました、ありがとうございます。味噌味さん31歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。私のちょっとズルしちゃったことは赤福です。はい、うん、伊勢名物、赤福大好き。子供の頃お土産でもらった赤福がおやつにある時は1人2個までと数が決められていたのですが、うん、ヘラで隣の餅が見えるくらいギリギリまであんこを取って食べていました。大人になった今はちゃんと一つ分のあんこしか取りません。31歳の方、これはね、怒られますよ。ちょっと侵食しちゃったんですね。うん、ちょっとね、うん、手元ふにおいなんて言ってね、ちょっとね、あのあっとと、うん、ちょっと手前の方から入っちゃったりする。ちょっとすいませんなんて言ってね、うん、ちょっとカットインが手前から入っちゃいました。グリッとね、ギリギリのところ、垂直に入んないでね。そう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 、なんかちょっと角度つけてね、グッとこう、よそ様のところの土地をちょっとこうえぐっちゃって、えぐっちゃって斜めに入ってねえ、あとで人生帳尻合わせありますよ。やめてください、こういうのね、本当にね。バイキングでもね、オリジン弁当の惣菜のあのグラム量り売りのところとかでも、ほらサーモンのマリネとかサーモンだけ取るようなやからがいるでしょ。ああいうのも人生必ず帳尻合わせきますから。きますか。ほんときますよ。ダメダメ絶対、うん、そんなその目の前の欲求なんてもう本当にただもう現実しかもう、そういうのを見ててその人のこと嫌いになる人の多いですから。そうかもね。ねえ、はい、やだやだ、もういるでしょ。ほらイカとキュウリの酢の物みたいなおかずをさ、 50g いくらだっつってイカばっかり取ってさ、で喉に疲れちゃってさ、おえおえやっててさ、本当にさ、ちゃんとバランスってものがありますからね。えやだやだ、本当に心当たりありますでしょ皆さんも。ねえ、そんなね、ずるしたってそんな人生変わりませんから。それだったらね、周りの人に嫌われない人生の方がはるかにいいですから。すいませんね、今ちょっと自分で投げたブーメランもう早速自分の方に戻ってきてますけど。うん、川越市のブーゴンさん男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。小学生の頃少年野球に入っていました。その少年野球では親に負担をかけてはいけないということで、お昼のお弁当はおかずなしのおにぎりのみというルールがありました。最近こういう親に負担をかけないっていう、そういう目標を掲げた部活動とか多いみたいね。大変だもんね、いろいろね、お茶当番とかね。みんなが梅やおかかや鮭などのスタンダードな具材のおにぎりを持ってきている中、A 君だけは大きいおにぎりの中に肉じゃがや唐揚げなどのおかずを詰め込んで持ってきていました、はい、おかず持ってきたらダメなんだよと言うと、 A 君はおにぎりだったらいいんでしょと悪びれることなく言い放ちました、はい、他のチームメートの間ではおかずを密輸しているなどと抽象されつつも、 A 君はおかずの密輸を止めませんでした、やめませんでした。ですが普通のおにぎりから見た A 君のおかず入りおにぎりはとても魅力的で、チームメートたちもだんだんとありなんではないかと思うようになり、ちらほらおにぎりの中におかずを入れてくるチームメートが増え始めました。丸ごとゆで卵や中にはカレーを入れたり天ぷら、私も肉じゃがを入れたり、みないろいろ工夫しながらおかずの密輸は一気に広まったのです、どう見ても親の負担は普通の弁当を作るよりもかなり増え、結局複数の親からのおにぎりから逸脱しているのではというクレームがあり、
具材も梅、おかか、鮭などスタンダードなものに限られ、高知のおにぎりチェックも抜き打ちで行われることとなり、 A 君から始まったおかずの密輸騒動は幕を閉じました。今思うと、どの世の中にも A 君のような常識の壁を打ち破る革命児とはいるものだなと思うのです。そうですね、すごい面白い。面白いね、はい、はあ、全く野球のこと関係ないけど少年野球のそのちょっとお昼の風景が思い浮かびますね。目に浮かぶようですね。素晴らしい、ね、川崎市のマッキーモッキーさん、50代男性の方からいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。私の特技はセミに好かれることです。季節になるとなぜかやたらとセミが私の体に止まるのですなかなか簡単には止まらないよね。ブローチみたいになっちゃうよね。数年前に肩にセミが止まっているのに気づかないまま電車に乗ってしまったこともあります。電車の中で突然肩からセミが飛び立ち、車内の乗客の方々をひとしきりプチパニックに陥れた後、また私の肩に戻ってくるという、まるでプロの鷹匠のような芸を披露し、顔から火が出るほど恥ずかしい思いをしました。蝶や蜂などは服の柔軟剤の香りに惹かれて寄ってくるという話は聞きますが、セミは聞いたことがありません。私の加齢臭が樹木のような匂いなのか、あるいは体から樹液のようなものが出ているのでしょうか。これからまたこの季節がやってくると思うとちょっと憂鬱なのです。面白いね。すごい特技。なんかセミに好かれる要素があるんだろうね。また帰ってくるんだ、ね、肩にセミ止まったまま電車に乗って、電車の中でセミが飛び立って、みんながうわって言った後もう一度肩に止まるって、本当それはなんかこの人わざとやってんのかなって周りは思うだろうね。本当に高所みたいなもんだもんね。あの人のセミなの、うんうん、ねえ、なってるんだ、うん、ウィッウィッとか言うとなんか戻ってくるみたいなことでしょ。高所のすごいね、本人は憂鬱だって思ってますからね、笑っちゃいけない話なのかもしれませんけども。福島県田村市のジュニチさん、男性の方ありがとうございます。ありがとうございます。ジュニチさん、私のおしゃれというテーマなので、私が洋服に関心を持つようになったきっかけを書きました。ありがとうございます。私が 4,5 歳の頃、冬の夕方、母が洗濯物を畳んでいる山の中に初めて見る自分のズボンを見つけました、はい、母に取ってもらうと、それはタイツで水色のタオル地でできていました。冬だから暖かいタオル地のタイツを買ってくれたんだなと母の優しさを思い、履こうと思いました、はい、まず前後を確認してみましたが、かかとの部分がなく、つま先まで寸胴の形、こういうタイプのものもあるんだなと思い、前後関係なく履いてみましたが、どうしても腰まで上がりきりません。お股の部分も上がりきらず、まるでなんだかカッパの水かきのようです。サイズを間違えてお母さん小さいの買っちゃったんだな、俺最近ちょっと背が伸びたしと思いながら、新しいタイツの嬉しさと買ってくれた母を喜ばせようと、結局そのタイツを履いたまましばらく過ごしていました。しばらく経ってから、歩き回る私に母が笑いながら、あなたそれね、便座カバーなんだよそうです、それは水色のタオル地の夕方の便座カバーだったのです。それ以来私は洋服にというか、着るものなのかどうかという点にとても注意を払うようになりました。最高だね。いや最高ですね。そうか、 4,5 歳の頃は夕方の便座カバーをね、ありましたですね。そうか、ね、大型と夕方があるんでしょ。うん、紛らわしいかもね。最近夕方少ないかな。そんなことないか、あるか、見てないだけかな。確かに、あ、そんなことないね、夕方あるね、あるね、うん、夕方の便座カバーね確かに 4,5 歳の頃タイツ、そうか、水色っていうね、色がまたね、俺のだなって思ったんだろうね、きっとね、うん、俺のだなと思うよね、うん、俺のだなと思うよね、そうかいいね、 4,5 歳の頃でよく覚えてるね。そうですね、うん、いいよね、ちょうどね、自発的なね、行いが出てくる頃ですもんね、うん、サイズを間違えて小さいの買っちゃったんだな、なんつって、最近ちょっと背が伸びたしね
よしなんて言って母親を喜ばせようね。ちょっとね、確かにあの便座カバーの止めるあのスナップボタンっていうののところのなんかこう縫い方とかはちょっとタイツのお股のところのね、あの幼児用タイツのお股のところのスナップボタンに似てるかもしれない。なるほどね、うん、ロンパースとかについてるような。そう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 、うんうんうん、この方は神栖市のイースター大福さん、37歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。昨今ヒートテックという革新的な服が流通していますね。あれは寒さ対策として本当にお世話になっているのですが、私が持っているヒートテックは長袖だけなので、長袖の下に半袖のインナーも着ています。今年ふと気づいたのですが、この半袖のインナーは夏に買った冷感インナーで確か熱を逃してマイナス3度みたいなことが書いてあったような気がします。ヒートテックはプラス3度ですね。するとどうでしょう、私は2枚重ねて暖かくしているつもりで、実はプラマイゼロなのではという疑問が湧き上がってきました。私は下着を着ていないのではないでしょうか。疑問に思いながらも今日も冷感インナーの上にヒートテックを着て出かけています。そうね、でも着てないよりは絶対暖かいですよね。もうね、よくインナー分かんなくなるときありますよね。作りは似てますもんね。そうなんですよね、これなんだっけみたいなことありますもん ね、 とりあえず着ときますみたいな。そうです、そうです。ちょっとずるしちゃったこといただいています。群馬県ナウさん、47歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。ずるしちゃったこと、ここには書けないものが多いのですが、書けるものを一つ、はい、いいね、やっぱり皆さん持ってるね秘密はね。そうだよね、私は食い意地が張っているので、唐揚げを揚げるときは揚げながら一番美味しそうな皮がカラリと揚がったものを先に食べます。3個くらいペロリですね。そして夕食のとき息子たちには山盛り、夫にもそれなりの量、そして私は小皿に1個か2個、すると家族がママそんな少しじゃかわいそうだから1個あげるよと、息子2人と夫から唐揚げをもらえるのです。いいいい、ママこれで十分だからみんな食べてなんて言っちゃって、マグロの刺身も美味しそうなものは先に食べてます。ケーキ屋さんでケーキを買うときは4人家族なので5個、その1個は帰ったらすぐ1人で食っちゃう。いいね、面白い、うん、いいよね。こんなことやってんだ。うん、いいママはねこれだけでいいから、あなた方食べな。もう3個ペロリ食っちゃって、おいしい方から順番に。いいですね、それでご機嫌なお母さんの方がいいですよね、うんうん、ママもうちょっと食べなよ。いい、私はいい、ほんと気にしないで、おいしいとこ3個ペロリ。最高。大田区の毎週筋肉痛さん、32歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。高校は神奈川の県立高校、そこには帰国子女向けの受験枠があり、神奈川県内のみならずいろいろな国で生活をしていた人が集まっていました、はい、友人に一人生まれてからずっとイタリアで過ごした人がいました。とても素直で明るく、入学当初はあまり日本の日常を知らない状態です。ある日別の友人が彼女に、ねえピザって10回言ってみてと言いました、はい、最後にここはと肘を指差し膝と言わせる引っ掛けゲームです。やりましたよ ね、 ね、うん、するとイタリア帰りの彼女は現地仕込みの素晴らしい発音でピッツァピッツァピッツァと唱え始めました。引っ掛けようとした私たちが爆笑し、10回にもたどり着かず、こちらが返り討ちにあった気分です。そうですね、成立しなかった。成立しないね、ねそうだよね、膝に近い感じで言ってもらわないと引っかからないもんね。ピッツァピッツァあピッツァピッツァ、ここはえ肘ってなっちゃうね、うん、肘え何みたいな、何エルボーみたいな感じ、何わかんない、何をやらせてんの私にみたいな、何やらされた、うんうん、みたいな、グラチェってなっちゃうね。面白いですね、難しい。西多摩のシーズーさん、女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。私の特技はネットショッピングしたものを主人に見つからずにもともとあったかのように見せることです。いいですね、いいね、うん、いい
いね、主人に見つからずにもともとあったかのように見せることです。特に愛犬用品、ワンちゃん用品はもう買わなくていいと注意されているので、ネットショッピングした際は主人の留守の時間に宅配時間を設定、受け取りすごい勢いでガムテープを剥がし中身を出し、中袋段ボールを手際よく片付け、中身を押し入れに入れます。少しずつ押し入れから出したり出さなかったりをしながら日常に馴染ませていきます。だいたい成功しているかと勝手に思っています。これをもう5年ぐらいやっています。押し入れありがとう。いいね、いいですね、まめに頑張ってますね、うん、ちょっとね、うん、出したり出さなかったりを繰り返して ね、 そうね、うん、あったかあったようなあったようななかったようなみたいな演出するっていうことですよね、うん、面白い、なんだこれ買ったのかなんて、いやもともとありましたよ、なんですかってことですね、もともとありましたよっていうことでしょ。面白いね。東大和市の嘆きのしんどいバットさん、男性の方ありがとうございます。ありがとうございます。15年くらい前だったと思います。荒川河川敷のサイクリングロードで行われた市民マラソン大会に参加しました、うん、一人で参加した私は着替えの場所を斜面の草地に陣取りました、うん、ハーフマラソンのレースを終え、汗びっしょりのランニングウェアを着替えることに。いつものように大きめのスポーツタオルを腰にスカート状に巻いてランニングパンツを脱ぎました。替えのパンツを履くべくスポーツバッグに手を伸ばしました。するとソックスのかかとがレジャーシートの上で滑り、私はバランスを崩しました。次の瞬間仰向けに倒れた状態のまま堤防の斜面を滑り落ちていました。当然腰に巻いていたスポーツタオルはまくれ上がり、マラソンで疲れ切った下半身を披露することになってしまいました。もう恥ずかしいやら情けないやら、皆さん傾斜地での着替えにはご用心ください。これはちょっとまたほら、芝生の上に敷いたレジャーシートは滑るからね。そうでしょうね。でパンツ履こうと思って片足になってかかと体重になった時につるんといったまま腰に巻いたタオルまくれ散らかして、マラソン終わりの下半身露出したおっさんがいやーなんて言いながら滑り落ちてきて、うわねえ、それだって前の前段階の事情知らない人が見たら完全にあれだよ ね、 そうですね、堤防をそりで滑っている露出狂のおじさんだよね。そうです、何あの人下半身露出させて堤防滑ってんのってことになっちゃうもんね。あ、危ないね、急いでリカバリーしないと、うん、そうですね、そうね、確かに。またね、男性しか分かんないと思いますけど、マラソンとかね、寒い中疲れ切った下半身ではちょっとね、なんかまたね、ちょっとなんかお疲れって感じになってるからね。綾瀬市の寺べっぴんさん、49歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。先日テレビでショパンコンクールの話題が出ていました。正式名称はショパン国際ピアノコンクール。そうですね、見てましたよ。はい、知ってます。ポーランドのワルシャワで開催される由緒権威のある音楽コンクールです。私は家の居間で寝転がりながら戯れに、あー俺もショパンコンクール出てみるかなと言いました。そして自分がショパコンの本戦に出場している姿を妄想しました、はい、本番直前国立フィルハーモニーの楽屋にいる自分を想像しただけで、あまりのプレッシャーに今にいるのにえずいてしまいました。涙を流しながら、なしなし、やっぱり俺にはコンクール無理と大きな声で叫んでいました。そうね、そうですね、偉いですよ、謙虚な気持ちね、そうなんですよ、相手の立場になってね。そうですね、そう、詳細に、うん、詳細にイメージしたらね、本当ですよね、ますよ、スポーツなんか見ててね、スリーボールツーストライクからね、なんで見逃すんだよなんてね、好き勝手なこと言ってますけどね、自分がスリーボールツーストライクでバッターボックスで145の球外角球手出せませんよなんつって、あーなんつってね、まさに、なんて言って、まさにそうですよね、なんてね、ことは思ったりもします。ちょっとずるしちゃったこと、兵庫県伊丹市の伊丹 C さん、女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。
小学生まで散髪屋で髪の毛を切ってもらっていましたが、中学生になり友達がパーマ屋さんに行こうと言い出しました。塾の隣に新しくできたパーマ屋さんがオープンセールでめちゃくちゃ安く切ってくれるということで、2人でお小遣いを握りしめ大人の階段を上る気持ちでドキドキしながらドアを開けました。そうね、初めての美容室パーマ屋さんは嬉しいよね。ただ中は閑散としており、年配のご夫婦がいらっしゃいと出迎えてくれました、はい、なんだかイメージしていた美容室とは違います。もっと私がイメージしていたのはいい香りがしておしゃれな雰囲気のはずなのに、はい、先に友達がどう見ても散髪屋さんと同じような椅子に座りました。当時マッシュルームカットというおかっぱ頭にしていた友達は大人になるためダンカット、今でいうレイヤーカットをしようと約束していました、はい、純子ちゃんがダンカットでお願いしますと伝えると、おじいさんははいわかりました、何段にしましょうかというのです、何段、それは選べるの数えられるの、うん、後ろのベンチで座っている私は違う意味でドキドキしながら見守っていました、はい、純子ちゃんは少し考え震える声で一段でお願いしますと答えています。するとおじいさんはそこから得意げにハサミをちょきちょき動かして後頭部中央に見事にまっすぐ一段横に入れたのです、うん、どう見ても私たちが望んでいる出来上がりではありませんが、おじいさんはご満悦でよしどうや、純子ちゃんは無言になってしまいました、はい、ずっと横で見ていたおばあさんはオーバーにわー似合ってるわ似合ってるわと盛り上げていて、その声が店内に響いていました。はい出来上がり、次はあんたやなと言われた私、ダンカットにしようと言っていたのに友達を見て私はちょっと長さ揃えるくらいにしてくださいと思わず言ってしまいました。帰り際気まずい雰囲気の中、なかなか可愛いじゃない、私はなんか気が変わっちゃってごめんねとまたまたずるい言い訳をしてしまいました。友達は翌日学校で誠ちゃんとか八担ぎ姫などと言われ別の美容室で直してもらうことになりましたが、かなり一段の断層が大きく元に戻るまで相当時間がかかっていたようです。今でもいい香りの美容室でリラックスしながら髪を切ってもらうとき、たまに思い出して胸が痛んでます。本当にごめんなさい。胸が痛みますね。そうね、なかなか ね、いやまたこのね美容室の年配の美容師ご夫婦もなかなかね、急に若い人のカットはなかなかできないよっていうことはあるかもしれないし、断れもできないからっていうね。誰も悪くないかな、誰も悪くないね。そうね、まあでも純子ちゃんとねダンカットにしようって言ったのに急に自分だけね、ちょっと長さ整える程度にしてくださいって言って、いいじゃない似合ってるじゃないなんて言って、いやどっちを取るかですよね。一生でも美容室の椅子に座るとそのね純子ちゃんに対する申し訳なさに ね苦しむわけですよね。そうです、二人で誠ちゃんになってもよかったのかもしれませんでした、ね、そうですよ ね、必ず人生帳尻合わせてますからこういうことなんですか。そういうことですよ。で意外に65ぐらいになった時にあれだよね、純子ちゃんに会いに行く時に自分が誠ちゃんカットとかにしてね、なんかねみそぎを、うん、みそぎをねボーダーの涙でね、純子ちゃん許してくださいっつって、ごめんなさいっつって、すみませんっつって、ガーって泣くんね、そういうことはあります。我孫子市の石の上にも30年さん、男性の方ありがとうございます。ありがとうございます。私が捨てられないものは小学校の時に巻き上げた綿子の数々です。巻き上げたというのは現在では問題がある言い方かもしれませんが、当時は朝家を出るときに綿子を5枚も持っていけば帰りには30枚くらいになりました。綿子に勝てば相手の綿子を奪えるのです。若い方は綿子わかりますかね。わかるよね、こういうね厚紙で作った四角とか丸とかの、パッチとかね言ったりしますけども、でも私たちの世代でさえそんなに遊びませんでしたもんね。親世代ですよ ね、相当親世代でしょう ね、私たちの頃でも一瞬リバイバル的なけん玉的なね、感じで一瞬登場しましたけどもね。お金持ちの家の子はすぐに新しい綿子を買ってもらえるので、私に勝負を挑んできますが叶うわけがありません。そうして綿子はたまりにたまりピーク時には1000枚くらいになったかと思います。
すごい、すごいね、上手だったんだ。ファミコンが出てからはほとんど面工をやることがなくなりました。ただ私にとって輝かしい栄光の証である面工は捨てられないのです。少しは整理しましたが、まだ300枚はあります。何かに活用できたらなと思いますが思いつきません。私の奥さんがテーブルのガタガタを直すために私の面子2枚をテーブルの足の下に敷いているのを発見したときは泣きました。他に面子の活用法があればご教示ください。アビコ氏の方、面白いねえ、まあ、確かにテーブルのガタガタ直すときにね、うん、最高ですね、うん、ちょっとね紙をこう畳んで挟むよりは面子2枚の方が安定感あるでしょう ね、 ね、もう1枚かななんて、ね、うん、増減もしやすいし、うんうんね、印刷のとこ剥がしたりなんかして、ね、ちょっとね 1.5 にしてみたりとか。確かにインテリアに合うかしらなんて。この人のでもさ栄光の証だからね。そうです。ただでも300枚、ね、まあ少しね、うん、5、6枚にして何かこう額に入れるとかですかね。どうしたらいいんでしょうね。あとはその面子をコースターにした喫茶店でもお始めになったらいかがでしょうかね。そうです ね、 ね、なんかちょうどコースターにいい、ね、感じですよ ね、 ね、良さそう、うんうん、でもついて気がついたら嫌でしょうね。そうね、あの、うん、グラスの汗でねベコベコになっちゃったりなんかしてね、大事なのね、うん、あとはなんか街頭面子の流しみたいなことをやるかですよね。いるかもしれないね。なるほどね、うんうん、アビコの駅前であの常に対戦相手募集みたいな感じで、うん、またどんどん増えちゃったりして、ね、あそこに行けば、うん、私と勝負して勝ったら差し上げますって、ね、相模原市のみょうがの香水さん、30歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。私はれっきとした男なのですが、モーニング娘。に加入する夢を見たのをきっかけに自分がモーニング娘。のメンバーだという妄想を時々しています。いいね、夢見たんだ、うん、夢見たんだね、うん、食べ過ぎそうな時はモーニング娘。なんだから太っちゃダメ、仕事に行きたくない時はファンが待ってる、プレゼンで緊張するときはたくさんのファンが聞いてくれてるんだもんとか、恋人がいないときはモーニング娘。なんだから当たり前だなどといろいろ便利なのでおすすめです。いいね、30歳男性、楽しく生活している。恋人ができないときはモーニング娘。なんだから当たり前っていうね、そうアイドルだからね。そうです、うん、最高ですね。なんて言ったってアイドルっていうことですよ。へえ、名古屋市の全ちゃんママさん、ありがとうございます。ありがとうございます。私は昔からとても寝つきが悪いのですが、反して5歳の息子はとても寝つきがよく、まだ眠くないんだよと文句を言いながらも布団に入るとスッと寝ています。まるでのび太くんのようです。そんな息子が先日珍しく寝つけなかったのか、布団でゴロゴロしていたので、たまには子守歌でもと思い添い寝をし、背中をトントンと叩きながら息子の好きな歌を小さな声で口ずさんでいると、息子にママさん歌ってないで早く寝なよと言われ、思わず私は吹き出してしまいました。さらに、あとさ、ここ僕の布団だから悪いんだけど寝るならあっちで寝てくれると隣の布団を指さされ、すみません、あいすみませんと自分の布団に戻りました。その後息子はすぐに寝ましたが、私は笑いがこみ上げてしまうものがあり、やはりなかなか眠れませんでした。年々口が達者になり、驚くやらおかしいやらの毎日です。ねえ、楽しいですね。意外にね、背中トントンが効くって言われてるけれど、あれ効かない子いるみたいだもんね。そうらしいですね、うん、前もお寄せいただきましたね。前もねお寄せいただきましたよね。小さい時は言葉話せなかったんだけど、言葉が話せるようになって、初めて強い意志で子供に話しかけられたのは、小さい時から背中トントンやるのあれ何なんですかって言われたってお母さんいたもんね。なんかね、あれ何用なんですかなんて言われたって、衝撃、良かれと思ってやってたんだよ。鹿児島県霧島市の3番ショートうなぎさん、男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。私は韓国料理が大好きで、今の時期はキムチ鍋やチゲ鍋を食べることが楽しみです。美味しいですね。美味しいですね。最近チゲ鍋についてあることに気づきました。チゲ鍋のチゲは食材ではなく
鍋そのもののことを意味するようなのです。これはね聞いたことあります。そうそう、チゲってのももう鍋ってことなのよね。だから豆腐チゲっていうと豆腐鍋っていうことなのね。だからチゲ鍋っていうとちょっと同じ意味が2つ重なってるっていうことなんだけど、美味しそうだもんね。私はこれまでてっきり韓国で生産されている高級な唐辛子のようなものをチゲだと思っていました。しかしチゲという食材はないのです。これまでランチを食べに行く馴染みの韓国料理店の店主にも、このチゲ今年のなんかいいチゲ入ったんだってね、このチゲどこさんなどと韓国料理通のように自慢げに質問していたことを思い出すと、本当に顔が真っ赤になりチゲ鍋のようです。これは恥ずかしいね。でもなんとなくね、なんかイカのゲソみたいな感じでチゲってもう美味しそうだもんね、名前がね。これはでも恥ずかしいね。このチゲ今年のなんて、さすがいいチゲ仕入れてるね。これは恥ずかしいですね。私の暇つぶし紹介しています。文京区の昆布さん、女性の方ありがとうございます。ありがとうございます。私はベランダにパンジーを植えているのですが、いいですよね。いいですね。つぼみを見ても一向に花が咲かないので不思議に思っていました。はい、先日ふと何者かの気配を感じベランダに目をやるとムクドリが花をむしゃむしゃ食べているところを目撃してしまいました。お、食べるんだ。へえ、美味しいのかな。調べたところ冬の寒い時期は食べ物がないため花も食べるそうで、ガーデニングをされる方にはおなじみの鳥害、鳥の害とのことです。鳥よけを設置するのもなんだか大人げないと思い、生き物同士の戦いとして目線で威嚇することにしました。ムクドリの方も最初はこちらの気配を感じ腰が引けていたのですが、慣れてしまうと全くこちらを気にせずにむしゃむしゃ食べています。なんだか悔しいのでガラス1枚挟んで美味しいおやつを見せつけながら食べるという文明的な心理攻撃を最近はしています。ムクドリも反撃らしく必ずベランダのヘリに糞を残していくようになりました。春近しと言いつつまだ寒いこの頃、まだしばらくこの戦いは続きそうです。私の最近の暇つぶしでした。ありがとうございます。ありがとうございます。自分のおやつを食べてるってこと、見せびらかしながらね、見せびらかしながら、伝わってるといいな。伝わってるといいけどね。でもなんかやらずにはいられないんでしょ。そうでしょうね、そうでしょうね。まあでも気持ちわかるよね、なんかね。なんか腹立っちゃったんだね、多分ね、きっとね。これでどうだ、これどうだ、私はもっと栄養価の高いものを食べているよみたいな。美味しいんだから、美味しいんだからみたいな。みたいな。みたいな。花びらでも食べてなさいってことなのかしらね。ねえ、なんだかすごく文京区に住んでてね、きっとなんか素晴らしい、たおやかな暮らしぶりが伝わってくるじゃない。お花を育ててね、お花をね、ベランダでパンジーを育ててね、春近しと言いつつまだ寒いこの頃なんてなかなか描けませんよ。そうですね、ただムクドリとやり合ってるんですけどね。あやくりさん、女性の方ありがとうございます。ありがとうございます。私の定番、それはサーティワンアイスクリームのフレーバー、バナナ&ストロベリーです。あー、アイスクリーム ね、また今日こんなこと言われると食べたくなっちゃいますね。そうです。幼い頃週末に本屋へ行く父についていき、帰りにアイスクリームを食べるのがお決まりのコースでした。あ、いいですね。私が選んだのか父が選んでくれたのか今はもうすっかり忘れてしまいましたが、ショーケースの向こうにたくさん並んだアイスの中から初めて食べたのがバナナ&ストロベリーでした。以降私は浮気することなくこのフレーバーを食べ続けてきました。偉いね。偉いですね。偉いね。なんか、人として信用できる。そうですか。あんまり流行り物とかいかないんでしょ。なるほど。信用できる。そして忘れもしない昨年夏、
久々にサーティワンアイスクリームを見かけ、うん、夫と立ち寄り、あもう結婚されたね、はい、夫と立ち寄り、はい、ここのバナナ&ストロベリーが私の定番でしてねなんて話しながら落語家じゃないんだから定番でしてねなんて話しながらショーケースを探すもなんと見当たらないのです、店員さんに尋ねるとバナナ&ストロベリーはレギュラー落ちしたというではありませんか、あまりのショックに何の関係もない店員のお姉さんにそんなの聞いてないよ思い出の味なんですこれしか食べてこなかったのに私がしばらく食べに来なかったからレギュラー落ちしたんですかなどと動揺をぶつけてしまいました。聞くところによると19あるレギュラーフレーバー内で人気のない四天王に入っていたらしく、最下位のダイナゴン小豆に続く18位にもかかわらず、ご高齢の方やこれしか食べられないという固定客がいるそうで、ダイナゴン小豆はレギュラーに残ったらしいのです。なんと憎たらしや。なぜなぜ私だってバナナ&ストロベリーしか食べていないのに、アイスごときにここまでショックを受けるとは思っていなかったのですが、大人げなく店員のお姉さんと夫に慰められキャンペーンなどで戻ってきた時にはいっぱい食べますと半泣きで宣言し、他のフレーバーを購入して帰りました。もはやその時私は何を食べたのか覚えていません。その後私の声が届いたのか、今は期間限定ながら定期的にカムバックしているようで、立ち寄るたびに愛しのバナナ&ストロベリーを食べることができています。再会した時は興奮しすぎて夫、両親、友人にまで広く広く連絡してしまいました。数百円で幸せになれるアイスは偉大ですね。あやくりさん、女性の方、あやくりさん最高です ね、うん、気持ちよくわかりますね。本当に自分のお気に入りがね、店先から消えると悲しいよ ね、 そうですよね。自分のね好みを否定されてるようで、あとなんで世の中の人この美味しさに気づかないのとかね。まあそうですね、私がそういえばしばらく買ってなかったからだって思いますよね。そうだよね、本当バナナ&ストロベリー私も好きで頼む時ありましたの でレギュラー落ちしていたとは衝撃です。食べてみたくなりました。それはまだ食べてみたくない。19あるレギュラーメニューの中で人気のない四天王ってのがあるんだね。あんまり嬉しい四天王じゃない ね、 そんなのがあるんだ。そうかそうか、いや食べてみたくなりましたね。この人上手ね、サーティワンの人じゃないよねこの人ね。なんか、もう本当に感情の浮き沈みを同時に味わいましたよね。上手ね、これまさか出稿料払わずに生 CM 読んだみたいなことじゃないよね。ねえ怒っちゃうよ。怒りはしないけどさ、怒りはしないけど、ヤシオ氏のマリーゴールドのつぼみはデモゴルゴンさん、31歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。トイレに座った時の正面の壁紙の柄の中に犬や人の顔に見える部分がありませんか。柄は繰り返しているのでたくさんの顔が存在します。なんかそういうのありますね。なんかこうモザイク状のこう模様が人の顔に見えたりとか、何かそこに意味を見出すみたいなことがありますね。そうですよね、規則性からね、はい、お腹が痛い時にその顔たちにドラゴンボールの元気玉を集める時のようにオラに力を分けてくれと祈ります。するとその顔たちに応援され、腹痛が早く治る気がします。自分でもちょっとクレイジーなトイレの過ごし方だなと思っているので誰にも言ったことがなかったのですが、実は夫も壁に応援されていることが先日分かりました。夫婦って似ているんですね。31歳の方、面白い。まあちょっとね、壁のちょっと穴のボツボツとかね、消音パネルのなんかこう模様がなんか人の顔に見えたりとかすることは分かりますけど、ありますね、今日も見える見える、元気だったみたいな時あります。あそこがね目に見えるんだみたいなことありますけど、ただその顔に応援してもらってるっていうね、なんて声かけるんでしたっけ。オラに力を分けてくれっていうことだな。本当にさ、あのぶっつけ本番でモノマネさせるってさ、信用を失うからやりたくないんだよ。練習はしたいでしょ、モノマネの。お願いしますよ。わかんないもん、しばらく見てないし。そうですよね、
ワクワクすっぞっていうことでしょ。そのフレーズなんかすぐに思い出せないよ。もしリスナーの中にこういう流れがあるんだとしたら、私は断固抗議する。書いとけばやるんじゃないみたいな。一人で損する。最悪だ。最悪だよ。東京都三姉妹の真ん中さん、女性の方からいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。私は53、50、47の三姉妹の真ん中です。3歳違い、53歳なのでこの方は50歳かな。私の気分が上がるときは自分たちと同じような姉妹を見かけたときです。街中で姉妹らしき人たちを見かけるとそーっと目で追ってしまいます。そして心の中で、おお、あなたたちも姉妹だねと一人で勝手に気分が上がります。わかりますね。ちょっとね、顔立ちが似てたりね。姉妹かどうかの判断基準は微妙なパーツの類似点と遠慮のない距離感、この2点です。当たっている確証はありませんが、おそらく当たっています。幼少時は背格好の違いで長女、次女、三女と分かりやすかった私たちも20代を迎える頃にはさして変わらなくなり、間違われることも多々ありました。そんな20代の頃、事件は起こりました。私が姉とラグビー観戦へ行った時のことです。後日友達がラグビー場で私が母親と一緒にいるところを見たというのです。いやいや、それ母じゃなくて私の姉だからと家に帰って笑いながら家族にその話をしました。当然姉にとっては姉妹間の間違いならいざ知らず、親の間違いなどはありえないことなのです。人は静かに怒る時ほど怖いですね。姉が声を震わせて、あなたの友達って本当バカばっかりねと大激怒。容赦のない怒り方にこれ以上怒らせてはいけないと笑いを抑え込もうとするも、口からも鼻からもピーピーと息が漏れ出す始末。こら。そして二十歳にもなってまだバカという言葉で言い合う自分たちのバカさ加減にもひいと思う出来事でした。時は過ぎ、先日母と出かけた際、私はとてもナチュラルに母の友人に間違われました。30年の時を経て、バチが真正面から当たった出来事でした。50歳のね、いい方、面白い、グッときちゃう。そうですね、いい方、なんか東京の武蔵野に住むご婦人らしい、なんかこう品のいい、ね、そうですね、笑い話、笑い話ですね、本当にすごくいい、お上手です、ね、こういう話もできるようになりたい、なりたい、素晴らしい、はい、いい、武蔵野のご婦人って感じだよね。久喜市の魅惑のチャームレスマンさん、25歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。自動車の運転免許を取った時の話です。免許センターで試験が終わり、試験官がそれではこれから番号を呼ばれた方は別室に移動をお願いいたしますと言いました。番号を呼ばれた人たちは自分が合格であると思い、隣の席の一緒に受けに来たであろう仲間たちへ、それじゃあねのような顔で部屋を後にします。残された私を含め数十人は絶望の顔をしています。最初に呼ばれた人たちが退出し、扉が閉まりました。試験官の方が、はい、こちらに残った方が合格となりますと言いました。ざわつく室内。すると試験官が、先日の熊本地震の影響で電光掲示板が修理中のためこのような方法を取っております、ご容赦ください、とりあえず合格でございますと言われました。熊本県警のとんでもびっくりな免許交付のお話でした。そうでしたか。確かにね、番号を呼ばれた方はっていうとその人が合格かと思うよね。番号を呼ばれた方が不合格、こういうのあるよね、勘違い、ドキドキしてるから ね、 そうですね、みんなボーダー上にいるからね、どっちだろうみたいな思うもんね。出た人たちはじゃあ廊下でお帰りくださいって言われて、あ、違うんですかみたいな、ガクってなったんですかね。私も自動車運転免許、最後は鮫洲の運転免許センターで学科試験取りましたね、はい、一番最後ね、教習所で
実技の卒業試験まで終わると最後学科試験だけはどんな教習所でも免許センターで行きますもんね。そうでしたかね。確か私が行った時のサメズ運転免許センターも、うん、大教室200人ぐらいいて、うん、電光掲示板で番号出たら合格なんですよね、うん、でその電光掲示板に番号出なかった人は、うん、では荷物をまとめて前の扉から退出してくださいって言って、合格した人が机に残ってその後の手続きするみたいなことで、うん、なるほど、なかなか前の扉から出るっていうのがね、そうですね、なかなか、うん、三条河原晒し首みたいな感じで、あーこういう人たちが落ちてるんだみたいな、あー準備不足ねなんて言って、うん、あ意外にみたいな、意外にスーツを着ている社会人が落ちていらっしゃる、準備不足かとかね、うん、見るからにふてくされているとか、うん、後ろを振り返っているとかね、うん、ありましたね。今もそのシステムなのかな、前の扉から、まあ、この辺はね一応ね警察の少し抑止力的なことも働いてるのかな、うん、きちんと交通法規わかんない人は晒し首っていう ね、 ですね、うん、後ろからじゃないもんね、前の扉から出てってくださいっていうことでさあじろじろ見てくださいっていう感じだ、うん、交通法規を理解していない人たちですよなんて言ってね、いやでももしかするとそういう抑止力が働いてるのかもしれない、うん、いや後ろよりやっぱり前の方がねきついもんね、次勉強してこようって気持ちになりますもんね。そっか、うん、ああこういうところにももしかするとね私たちの税金は使われてるのかなよくわからないけどよくわからないけどね。もう一つお便り紹介します。先週の放送で歯磨きを買おうとして女性用の脇の制汗剤で歯を磨いてしまったというお話がありました。これもたくさんお便りいただきました、ありがとうございま す、 そうなんですか。いや本当にね歯磨き問題はね奥深いみたいで、海外生活長いっていう方からもアグリーっていう意見がね届いてます、ありがとうございます。なので日本に帰ってきた時は日本製の歯ブラシをしっかり買い込んでからもう一度お戻りになるというようなお話がねたくさんありました。もう30年近く海外での仕事をしており、海外出張によく出かけるのですが、7年ほど前南米コロンビアのバゴタのホテルに滞在しました。うわーちょっとわからないですね、コロンビアってあのちょうどパナマの南米側でしょ、うん、うん、あのちょうどくっついてるパナマ運河で渡れるところの南米の入り口じゃない、ベネズエラのねところでしょ。バゴダのホテルに滞在しました。バゴダは高度が2000メートルと高地で空気が薄く、夜中に目が何度も覚めてしまうので前日の夕食での通院もあり、少しぼーっとして朝食会場のレストランに向かいました。その日は週末で客も少なく、また開店したばかりでほとんど他の客がおらず、広い店内に2人ほどの客しかいませんでした。ボーイさんに席を案内され、ビュッフェスタイルでしたので目を覚ますべく飲み物を取りに向かいました。オレンジジュースを取り、その横にバナナスムージーのような液体が横に並んでいましたので、ちょうど良いなとそのおしゃれなグラスを手に取り席に着きました。オレンジジュースを飲み、いいよ ね、 いいね朝一のオレンジジュースはね、はい、次にバナナジュースを一気に飲んだ瞬間、あこれは飲み物ではないと気づきましたが、すでにその液体は口の中に入っており、そこそこいい感じのホテルでありましたので仕方なく飲み干しました。なんだこれはと次第に覚醒しながらも思い当たるものが浮かばず、でもなんとなく味わったことのあるものでもありました。場所によってはこれまでも好きなものを食べてきたので、海外特に南米だからいろんなものがあるな、でも俺には合わない、二度と飲まない、俺には合わない、二度と飲まないと他のものを食べ始めたところ、うんうん、先ほどのボーイがそのグラスを怪訝な顔をして下げていったのでした、はい。後でよくビュッフェのテーブルを確認すると、その液体の横には小さな鉄板が置いてあり、なんと私が飲んだのはパンケーキの素で、そこで焼くように用意されていたものでした。これまでパンケーキは焼いたもの、もしくは目の前で焼いてくれたものがほとんどで、液体を自分で焼くのは初めて、なおかつジュースやヨーグルトドリンクと区別なく置いてあるので誰でも間違ってしまうのではと思いました。生のパンケーキを飲んだのは初めてで、そりゃそうですよね、かつ結構量が多かったので大丈夫だろうかと少し心配だったので、日本に住む家内に LINE で連絡をしたところ心配ならお湯大量に飲んどけばとのんきな返信が来て、とても南米で寂しい思いをした次第です
そりゃ寂しいよ、南米の高地2000メートルのところでさ仕事してるんだから奥さんも優しくしてくださいよ。まあでも奥さんにしてみたらさ、何やってんのよって話だよね。朝からね、なんか LINE が来て、大変パンケーキの素飲んじゃった、知るか。心配ならお湯を大量に飲んでおけばと、のんきな返信が来て、南米で寂しい思いをした次第です。そこがいいですね。それからは不明なものが置いてあった際にはお店のスタッフに必ず聞くようになりました。制汗剤の味は知りませんが、生のパンケーキは濃い自然薯から旨味成分を取り除いたような味でした。それはまずい。あやくりさん、女性の方ありがとうございます。ありがとうございます。私の定番、それはサーティワンアイスクリームのフレーバー、バナナ&ストロベリーです。アイスクリーム、ねね、また今日こんなこと言われると食べたくなっちゃいますね。そうです。幼い頃、週末に本屋へ行く父についていき、帰りにアイスクリームを食べるのがお決まりのコースでした。いいね。私が選んだのか父が選んでくれたのか、今はもうすっかり忘れてしまいましたが、ショーケースの向こうにたくさん並んだアイスの中から初めて食べたのがバナナ&ストロベリーでした。以降私は浮気することなくこのフレーバーを食べ続けてきました。偉いね。偉いですね。偉いね。なんか、うん、人として信用できる。そうですか。あんまり流行り物とか行かないんでしょ。なるほど。信用できる。そして忘れもしない昨年夏、久々にサーティワンアイスクリームを見かけ、うん、夫と立ち寄り、あ、もう結婚されたね、はい、夫と立ち寄り、はい、ここのバナナ&ストロベリーが私の定番でしてね、なんて話しながら、ね、落語家じゃないんだから定番でしてねなんて話しながらショーケースを探すも、なんと見当たらないのです。店員さんに尋ねると、バナナ&ストロベリーはレギュラー落ちしたというではありませんか。あまりのショックに何の関係もない店員のお姉さんに、そんなの聞いてないよ、思い出の味なんです、これしか食べてこなかったのに、私がしばらく食べに来なかったからレギュラー落ちしたんですか、などと動揺をぶつけてしまいました。
聞くところによると19あるレギュラーフレーバー内で人気のない四天王に入っていたらしく、最下位のダイナゴン小豆に続く18位。にもかかわらずご高齢の方やこれしか食べられないという固定客がいるそうで、ダイナゴン小豆はレギュラーに残ったらしいのです。なんと憎たらしや。なぜなぜ私だってバナナ&ストロベリーしか食べていないのに、アイスごときにここまでショックを受けるとは思っていなかったのですが、大人げなく店員のお姉さんと夫に慰められ、キャンペーンなどで戻ってきた時にはいっぱい食べますと半泣きで宣言し、他のフレーバーを購入して帰りました。もはやその時私は何を食べたのか覚えていません。その後私の声が届いたのか、今は期間限定ながら定期的にカムバックしているようで、立ち寄るたびに愛しのバナナ&ストロベリーを食べることができています。再会した時は興奮しすぎて夫、両親、友人にまで広く広く連絡してしまいました。数百円で幸せになれるアイスは偉大ですね。あやくりさん、女性の方、あやくりさん最高ですね、気持ちよくわかりますね。本当に自分のお気に入りがねえ、店先から消えると悲しいよね。そうですよ、自分のね、好みを否定されてるようで、あとなんで世の中の人この美味しさに気づかないのとかね。まあそうですね、私がそういえばしばらく買ってなかったからだって思いますよね。そうだよね、本当バナナ&ストロベリー、私も好きで頼む時ありましたの で、レギュラー落ちしていたとは衝撃です。食べてみたくなりました。それはまだ食べてた19あるレギュラーメニューの中で人気のない四天王ってのがあるんだね。あんまり嬉しい四天王じゃない ね、そんなのがあるんだ。そうかそうか、いや食べてみたくなりました ね、うん、この人上手ね、サーティワンの人じゃないよねこの人ね。なんか、もう本当に感情の浮き沈みを同時に味わいましたよね。上手ね、これまさか出稿料払わずに生 CM 読んだみたいなことじゃないよね。ねえ、怒っちゃうよって、怒っちゃう、怒りはしないけどさ、怒りはしないけど、常陸太田市のピンクの糸電話さん、38歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。先日若い事務員さんと会話をしているときにたまたま舞踏会の話になりました。なかなか舞踏会の話にならないけどね。舞踏会といったら仮面舞踏会だよねと私は思い、事務員さんに少年隊って知ってる、かっこよかったんだよと聞くと、はい、名前は聞いたことありますけど詳しくは知らないですというので、ネットで画像を見せると、え、どこに少年がいるんですかと言われ、私は絶句しました。言いたいことは分かりますが、それは言わないことになっています。そうですよ、ジェネレーションギャップだとしみじみ感じました。そうよ、それはあ、これはいけないよね。そうだよ、かっこよかったんだよ。そうです、ね、さいたま市の歌ママさん、32歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。私が最近買ったものはこのせ電動自転車です。息子が2歳になり、自転車に乗せ近所のスーパーや公園に行けると便利だと思い買いました、購入直後こそ乗ることに抵抗した息子でしたが、走り出すと私の後ろで楽しそうにしており、私自身も久しぶりの自転車にテンションが上がりました。通学や通勤で自転車を使っていた頃、時間に余裕がない私は常に最短時間で目的地に到着することを目指し爆走していましたので、久しぶりにハンドルを握ると時間の制約があるわけではないのに爆走モードに勝手に入ってしまいました。長い坂を下り始め、加速が進んだ時、息子がこ怖いと後ろで言い我に返りました。ゆっくり止まり、息子の顔を見ると目に涙をためており、ごめん、楽しくてお母さんつい夢中になっちゃったと謝りました。そのようなことがあった数日後、息子と自転車でスーパーに行っている途中、お子さんを乗せた自転車に乗ったママ友に会いました。行く方向が同じだったため、途中まで後ろをついていく形で走行していると、そのママ友は私にとってはありえないくらいゆっくりなスピードでお子さんと会話を楽しみながら自転車を漕いでいました。母親とはこうあるべきだと初めて気づきました。リクエストはユーミンの守ってあげたいです。これはちょっと
自転車は急いで漕ぐものと思って疑ってなかったら、ね、ママ友を見たらものすごくお子さんとの会話を重視してゆっくり漕いでいるのを見て何してたんだろうって思ったっていうことでしょう。でもこの人の人生を応援しちゃう、ね、すごくわかる。うん、ね、中澤さんもねお嬢さんいらっしゃいますけど、確かレンタカー返す時間がギリギリになっちゃって少し車荒く運転してたら助手席でお嬢さんが泣いて、お母さん延滞料払っていいよって言ったんじゃなかったっけ。そうですね、飛行機に間に合わなそうだったので、でもやりきって、それで飛行機に乗ってから、サメサメと泣かれたっていう。あ、結果出してから飛行機の機内でちょっとねお母さんがあまりにも必死だったからその当時は感情発露できなかったね。で全てお母さんが安心した状態でサメサメと泣いたね。グッときちゃう。相模原市からいただきました小松さん59歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんこんにちは。こんにちは。妻が妻の両親に弁当を買っていくというので弁当屋さんに入りメニューを見ながら何がいいと思うと聞くので、うーんそうだね親子丼がいいんじゃないのと言うとそうだねと言って店員さんに妻は海苔弁2つを注文していました。私は驚いて親子丼はと聞くと最初から海苔弁に決めていたというのです。だったら俺に聞いたのはなんだよと思いました。最近びっくりしたことです。これは冷たい。びっくりしましたね。それは傷ついたね。59で傷つくよこれは。もし海苔弁って決めてんだけど、もしもっとすごくいいアイデアがあったら採用しようと思ってたんじゃないかな。よくあるよねこのね、何の参考にもされない諮問機関みたいなあるじゃない。あります、いや行くかどうか迷ってんだどう思うなんて行った方がいいんじゃないの、行った方がいいよ付き合うから、分かったよし行かないなんて、行かないのかって、私の意見はどこ行ったみたいな。よくある、よくあるよね。よくある、だいたい政治なんかもそうだよね。やめろ、そういうことだよね。急に社会派を気取るな。間違った、ついつい社会派ぶる、やめなさいっていうね。そうそう、聞くだけ聞いて聞かないってこと ね、 そ う、 ね、そういうこと、この方は群馬県からいただきました板倉町です。恋と言うから会いに来た63歳女性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。いつも仕事をしながら聞いています。ありがとうございます。私ではなく高一の孫娘の話なんですが、1ヶ月ぐらい前に恋愛相談に乗ってと言われました。お孫さんから、ね、あらいい関係だね。1ヶ月ぐらい前に恋愛相談に乗ってと言われました。以前も友達のことでちょこっと助言をしたら解決したらしく、今度は恋愛相談だそうです。JK にもなると相談事も変わってくるなぁと私もちょっとドキドキしてしまいます。話によると一つ上にとても気になる先輩がいて好きになっちゃったかもとのこと、ひいき目ですが孫娘はまあまあ可愛いと思うので、まずはその先輩に孫娘の存在を知ってもらうこと、これが大事。そのためには先輩を見かけたら必ず元気に挨拶すること、それを続けていれば必ず覚えてくれるはず、そうすると先輩の方から声をかけてくれるようになるはず。時間
間はかかるかもしれないけど、ここは根気よく頑張る。そしてある日突然その挨拶をやめる。すると先輩は挨拶をしてくれるものだと思っているから、なんで急に挨拶をしてくれないんだろうって思うわけ。孫娘のことを気にするようになります。これを何回か続けていると先輩も気になっちゃって、最近挨拶してくれないけどどうしたのとか言われちゃった日にゃ、これでこっちのものです。ちょっと心配事があったからとかなんとか言って、あとはどうとでもなるわけ。これでいけますよね。これ孫娘にアドバイスしたのかな。おばあちゃんこれでいける？いや私すごいと思った。本当？まさかの感じがしました。おばあちゃんからこんな恋テク教えられるわけ。高一の孫娘が、ま、毎日挨拶しなさいまずみたいな、ま、そして、まあ、3週間やってピタリと止めなさいみたいな。具体的すぎる。最高ですね。なるほど、なるほどね。まあ、うまくいくか、まあ、失敗した時はおばあちゃんに責任取ってもらってね。なんか、3、4万のカバン買ってもらったらいいんじゃない。どっちにしてもじゃあいいですね。わあ面白い。うまくいかなかったじゃねえかっつって。古いんだよやり方がっつって面白い。でも面白いかもね。具体的に、いや、やってみる価値はあるかもしれませんね。相模原市南区の金閣寺まりもさん、60歳男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。以前姉の家で姉夫婦と甥と私でテレビの卓球の試合を見ていました、はい、その時私があの選手の卓球のヘラの使い方すごいねと言ったら卓球ベラ？ラケットでしょ？ヘラなんて言わないよと言われました。姉夫婦と私はそうなんだと、自分たちの小さな頃は卓球ベラだったと言っていますというね。どうですかこれは。中澤さんは1975年生まれ。いや聞いたことないですね。卓球のヘラ言わない。卓球ベラ、お好み焼きの時の、あ、そう、あのヘラっていう感じかな、1973年昭和48年生まれ、私安住慎一郎、卓球のヘラ言います。なんで？あれは卓球のヘラでしょ。本当、ヘラだね、まあ、特にペンホルダーで育った、シェイクハンド両面じゃなくて、あのペンホルダー、昔のあのこういう、あの古いタイプっていうか、まあ、今も使ってる人いますけど、ペンホルダーの、ね、いわゆる本当におしゃもじ型のラケットの人はヘラって言いたいんじゃない。あ、そうですか。ラケットってカッコつけなくていいじゃんなんて私なんか思うよ。ラケットがカッコつけてる。いや、まだからジェネレーションでしょ。そうか。トモは3代目 J ソウルって感じじゃない。4代目5代目ってことですよね、ジェネレーション。ヘラ、ラケット、あ、まあ、ラケットでしょうけどね、まあ、ヘラって言っても何の違和感も私持ちませんよ。卓球であるか、卓球やる、お、ヘラある、2つ。いや、ヘラ2つでいいと思うよ。話が早い感じありますね。あ、卓球である、卓球ある、うわ、あ、できあげるって言って、ラケット2つあるって言うの、言うよね、そうでしょ。なんかその流れからくると、あ、卓球である、卓球ある、ヘラあるって言うの、そっちの方が早いでしょ。なんかお箸あるみたいな感じのヘラあるっていうさ、なんかね、ありやなしやって感じがなんかダイレクトにいいね。じゃあちょっと取り入れてみますわ。ヘラって言ってほしいなっていうところはありますね。そうか、いや、柏市のまこちゃん、男性の方、ありがとうございます。ありがとうございます。8月に娘が女の子を出産し、私はじいじになりました。おめでとうございます。里帰りをしているので毎日顔を見ることができるのですが、可愛いの一言ですね。話には孫は可愛い可愛いとよく聞きますが本当です。最近機嫌がいいと顔を見ながらうーとか、あうーえーわーみたいな意味のない言葉を発するようになりました。意味のある言葉の第一声はだいたいどの赤ちゃんもママでしょうが、赤ちゃんの時にやはり第一声でパパと言わずママと言った娘に復讐するために、あ、このおじいちゃんがね、その娘さんがね、なるほど、なるほど、第一声でママと言
ったことがやっぱり未だに悔しい。復讐するためにその孫には第一声でじいじと言わせる作戦を遂行しています。それは無理だと思うわ。きついな。それはね、それは無理だと思う。もしその8月に生まれた赤ちゃんが第一声じいじって言ったら、むしろその赤ちゃんの未来が心配だよね。そうね、うん、だってパパの立場もね、あるしね。パパの立場もママの立場もあるしね。そうそう、うん、これは結構あれですよ、うんうん、それは無理だと思う。やめた方がいいと思うけど、でも頑張ろうとしてるんだね。可愛いからね、うん、第一声でじいじと言わせる作戦を遂行しています。これが私の流行ですということですね。ただ赤ちゃんにとってママやパパと違い、じいじの発音のしにくさは致命的だと思います。なので意味も理解させようと自分を指差しながら、じいじじいじじいじだよ、これが私の流行です。でも考えてみると、じいじを教えるためにママとかパパとか言っているわけで、そっちを覚えちゃう可能性も高いですね。なるほどね。自分を指さしながら、じいじだよ、じいじはママのパパと抱っこしているときは毎日何十回と唱えています。そういうことか。難しいよね。そんな生まれてから6ヶ月ぐらいで、じいじはママのパパかっていうの、そんな覚えられないよ。そうか、じいじはママのパパだから私のじいじ、まあ祖父ってことだよねってことを頭で理解しての第一声じいじって言わないよね。ママになるよね、やっぱね、うん、そうです、ね、やだやだ、うん、怖いわ。作戦成功したら皆さんに報告します。お願いします。わかんない、うん、あるかもしれない。そうですね、うん、なんかほら、むずがった時にじいじ、うん、偶然ね、セミみたいに鳴く可能性があるからね、なんかね、じいじってなって、うん、いいかもしれないね。面白いですよね。ちょっとね、そういうパチンコさんのほら呼び込みのマイクパフォーマンスとかあるじゃないですか、ね、いらっしゃいませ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 っていうね。いや、これはね、私たちの世代はみんなできますよ、普通にね。いいよね。もっともっと。あ、そうですか。できますよ。相当やりましたもん。いらっしゃいませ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 。本日は仕事の悪いんだが、たくさんの本の中から当店ご来店ご来場いただきまして、誠にありがとうございますっていう、うん、じゃんじゃんバリバリじゃんじゃんバリ、お芋がきまじゃんじゃんバリバリじゃんじゃんバリバリ張り切ってまいりましょう。ああ、6番から16番までなんて言って、うん、こんなんで喜んでもらえる時代なの。ちょろい時代になったわい。さて、先ほどのパチンコ屋さんのマイクパフォーマンスですけれども、最近は社交心を煽る傾向から条例で禁止されている街が多いということで、放送上条例で禁止されているモノマネをした私も大変不謹慎という扱いになると思います。知りませんでした、申し訳ございません。知りませんでした。いや、そういう時代になりました ね。今日の放送は全て忘れていただきたいと思います。それではまたのご来店お待ちしています。さよなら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 。